ブロッコリー。トゥルルルルルーで最後またオープニング見るよ。さあやっていきましょうか。今日もね、最後ベイブレード、トゥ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 、クリティカルアタッカー高尾、マクシマムスピードカイカイ、いやレイ、パーフェクトディフェンサーマックス、テクニカルバランサーカイ、そして主人公の俺、君のベイブレードは、こいつ名前なんだっけ俺。さあ行くぞ。さあ続きから、さあ行くぜ。最後のね、トーナメント、まず探すところから始めるところなんだけど、多分ね今回で終わりなんだけど、どこにあるのかが分かんねえから、とりあえず全部行こうかなと思います。河原、意味ないな、意味ないところはいいか。河原とここがなんかなんとかショップ、ショップちょっと覗く、意味ないか。お、ようこそホビーショップ水原へ、ゆっくりと見ていってくれよな。あー、それだけか。なんだよ、公園は多分意味ないし、なんとかドームは BBA ドーム、まもなく全日本ベイブレードバトルちょっとなんか参加しますか、やめとく。あー、こんなんがあるんだ。多分終わった後のやり込み要素みたいな感じかな。ここら辺も別に特になんもないよな。ロビー、うん、何もなさそうだな。じゃあ右上の、なんかよくわからんとこ行ってみようか。学校はいいとして、ここね、なんか何もイベントも何もなかったんで、シェルキラーアジト、あー何もないんだ。ここ何なんだろうな、わからんまんまストーリー終わっちゃったけど。あったあった、調べてみるもんやな。あったな、最後の隠しの、トーナメントは中国の、BBA。 なんかこれめちゃくちゃ強いらしいな。もうか負けるかもクリアできんかもしれない、中国の、BBA の会長だから、左のここかな、ここかな、あれ、もう一つはクリア後に遊べる中国 BBA 会長室にある隠しトーナメントです。ここはブリーダーのレベルが全員高くみたいなこと書いてるんだけど、あれ、ここじゃないの、何回か入ったらいいのかな。え、中国 BBA の会長室、ここもう絶対ここなんだよな。ブレーダーリーム、あー、お、孫悟空おるじゃん。あー違うね。え、ここなんだけど、隠し、何をどう隠してるのか分かんないもんな。とりあえず全部言ってみるか。ロッカールームは何もないか。うわ、どうやって戦うんだろう。戦いて、俺に戦わせろ。あ、何もないね。ここは、あ、何もないね。あ、マジで、BBA の会長アダコーダじゃないの。え、全然すまん。ここか、あー違うんか。BBA？ 全員クリアしたのは連続バトルだから、今度はトーナメントなん？お、3回ぐらいか。3回ぐらい出入りすると、あ、来た。あ、なんだ、あと1回やったんか。あれ？真っ暗だ。お待ちしておりました、スメラギ大地くん。すげま、すげらみ大地だ、誰だ。ここは、モブ、ここは君をさらに強くするための設けられたトレーニングルームさ。君は最強のブレーダーになりたいか。おう、オイラの夢は最強のブレーダーになることだからな。いい心だけだ、心だけが。ここでは君に2つの試練を与える。それぞれの試練を乗り越えることができたとき、君を最強ブレーダーに認定し、商品としてこれをあげよう。なんだいそれ。俺たちが開発したウェイトディスクとブレードベースさ。それぞれマスターディスク、マスターベースと呼んでいるわ。それってまさか、マスターリングの。そう、それ。
まあ言うならばマスターリングの親戚みたいなものかな。おしゃべりはそこまでだ。早速だが2つのコースからどちらを1つを選んでもらおう。1つは19人連続バトル。うう、19人連続バトルやばいな。もう1つはただの勝ち抜きトーナメント。さあどちらか選んでくれ。え、トーナメントの方がいいんじゃない。え、これな、え、ちょっと見るか。うわー、これはきついね。まあ、トーナメント言っとくで俺たちマジで強いぜ。途中で負けたからって諦めたりしないでね。壁はチャンスなんだ。壁を乗り越えた時人は大きく成長する。少し難しいかもしれないが、なんかよくわかんないけど、要するに全部勝てばいいんだな。よし、やってやるぜ。スタジアムはこっちをついてきて。めっちゃモブどもがいっぱい喋るな。なんで会長室にこんな部屋が。さあ始めるよ。地獄のメケメケカップ。ナイトドランザーレベル90。つえー、俺めちゃくちゃレベル上げた。この75のドラグーン。弱え。絶対勝てんじゃん。これさ、セーブしてさ、待って、これちょっと1にセーブして、これセーブしてさ、必殺技をさ使えば、あ、ミスター、必殺技をさすればさ勝てるんじゃないか、もしかして。必殺技で勝てるかな。トゥーン。必殺、必殺を当てれば、最後の最後当てれば勝てる可能性がある。倒せ。あー、まあ、はい負け、はい負け、はい負け。待て、これちょっとロードして、ここでロードして、必殺を繰り返せばクソ強いレベルでも勝てるかな。必殺、必殺を使ってロード&セーブを繰り返せばレベルが低くても、お、いけるかもしれない。じゃあこれセーブして、よし、来た。このレベルの低い俺でも勝てるかも。いけ、必殺で。これもう負けたらまたロード、負けたらロード、レベル低くても勝つ。よし、こしょこしょこしょ。73もらった。いいね、さすが。これがレトロフリークスの力だ。おや、どんな強いやつでも必殺を当てれば勝てる。そうか、レベルさ1でもさ、もしかしたら必殺を使えば勝てとったかもしれんな。レベル上げんでも、うわ、無駄なレベル上げやったかな。キッズドラシエル。うわー、すげえ、ちゃんと作ってる。ドット絵レベル91、ついよ。あ、でもこれでセーブして、まあ僕にはロード&セーブという必殺技があるんで関係ないですけどね。さあ必殺を使って勝ちますか。必殺、必殺、必殺がいいんだよ。いけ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 、いけ、よっしゃー、セーブ。ずりーずりーずりーけどいいんだよ。レベルだけめんどくせえからよ。これ勝てば俺は終わりなんだ。必殺、さあ来い。死ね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 、死んでくれ。よし、おー、75の経験値を取得した。ちょるーん、つえー、よし、あとちょっと。やっぱ今回早かったな。そして最後の相手は、相手のね、最後はね、ナンボーレベル91、ライバルブレンダーセッティング、ナイトドランザードランガー。ふぅ、レベル91、まあ、関係なくセーブします。僕の武器はセーブです。さあ行くぞ。トゥー、へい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 、さあ来い。必殺、勝て、もう必殺で、もう決めろ、もう決めてしまえ、おい、決めてしまえ、いけー、よっしゃい、セーブ。あれ、必殺技ってこんな強かったんだ。よっしゃー、なんだ、必殺技超強いじゃん。最初から使っとけ。いや、まさかね、よね、やっぱベイブレードシュートした後なんかできるのは知らないったもんね。よいしょー、イエーイ。
待って、あのロードせずにあのストレート勝ちしたんだけど、普通に必殺技連打で勝ったんだけど、めっちゃ弱いじゃん。よーし、1回目突破。え、1回目、なるほど。さあ大地くん、次が本番だ。次は本番、このトーナメントをクリアできるかな。次は本番なんだ。え、さっきのは地獄のメケメケカップスペシャルスペシャル。うわー、ガルズリーレベル96、意味わかんねえ。意味わかんねえ。インフレしすぎ。まあ僕には僕のセーブがあるから問題ないっす。まあ、どうせ必殺技で倒すんだよバカ野郎。勝ったか、これまた必殺でいけテラフォースアタック、決めちまえ。よし、決まった。イエーイ、セーブあれあれ、これストレート勝ちしちゃう、もしかしてこれ必殺技最強説。必殺全部いけるじゃん。うん、余裕じゃん。うん、必殺必殺いけ、よっしゃ、決まったマジで、あれあれ、必殺で全部決めてるな。なんだ、地獄のメケメケカップスペシャルも全部必殺で倒せるか。勝ったかな。最後は、最後っていうか2番目はドライゲーター。すげえな、よう作ってるわ。97。もうこんなんさ、こんなゲーム適当に作ってるやろうとかちょっと思ったけど、結構ガチで作ってんだな。手抜いてねえわ。トゥー、まあ、当時ベイブレードってめちゃくちゃ売れたからな。めちゃくちゃ、めちゃんこ売れたからな。あのもうゲームと、もうもうあの実機がもうすっげえ売れたからな。よいしょよいしょ、これセーブ戦でいいんじゃねえこれ。もう全部全部いけるんじゃねえこれ。いけるいける、もう全部必殺でいけるわ。もうこれ必殺で倒しちゃうわ。倒せよ倒せよ倒せよ、よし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 、もうそのままやっちまえやっちまえやっちまえ。なんだこのゲームなんだこのゲーム、レベル関係なかったな。何にもレベル関係なかったわ。全部必殺できるわ。で最後ね、最後はミカモさんね。おお、まあかかってこいや。マスタードラシエル、うわ硬そう。マスターじゃん。でここで一旦セーブして、まあ、どうせ必殺使えば勝てるから必殺技ゲームじゃん。なんだよ、なんかレベル上げて物理で殴るとか言ったけど、いや全部必殺で勝てるじゃん。なんだよマジで。必殺イエーイいけいけいけ、よっしゃいなんだこのゲームなんだこのゲーム、どうした、急に簡単になったな。あ、もしかしてこのドラグーンの必殺がすげえ強いんかな。一回もなんかねえ、負けてないよね。おい、なんだこのゲームなんだこのゲームなんだこのゲーム終わっちゃったな。全部必殺、しかもロード一回もしなくて勝っちゃったな。うわ、これ実機でも全部スペシャルで勝っ、必殺で勝ったじゃん。まさか本当にクリアしてしまうとは。へへー、どんなもんだい、これは約束の商品だ。マスターディスクを手に入れた。これさえあれば君の友達との対戦でもまず負けることはないだろういや友達も多分それ持ってると思うけど。次は連続バトルだ、そっちも頑張ってくれ。え、あ、じゃあオイラもう一度戻るぜ、またやろうな。あー、なるほどね、2回あるんだ。お、うお、な、すげえよう作ってる。あ、来た来た、大地くんこっちよこっち。お、やっと来たな。前回クリアしたのはトーナメントだから、今度は連続バトルだな。よーし、やってやる。なら始めていいっすか。まずは僕、奈良からです。奈良、僕は新入りだからベイのことよくわかんないけど、とにかく勝負だ。あー、レベルなんぼ、キッズドランガーレベル70。うわー、かわいいね。これかわいいけどぶっ殺してやるからな。19回も戦うんか、ちょっとそれは長えな。あ、雰囲気違うわ、下の感じもちょっと違うじゃん。どうせ必殺でイチコロなんでしょ。おい、余裕です。このゲームはもう必殺ゲームです。
もう適当にな A 連打しときゃ勝てるんだよ余裕じゃないか。なんなんな、もう誰でも来やがるって。よいしょよいしょ、もう全部決まる。あ、5、あ、俺レベル今80になったのか。じゃあ一旦ここでセーブして、へへー、初心者になんか負けるか。くっ、このパーツは最強だってこの本に書いてあったのに。本？そんなもんあったのか。いっぱい練習したやつが強くなれるんだ。みんな並木だからその本は当てにならないって言ったのに。並木さん、僕はただこの本を信じ。くどいわ、負けは負けよ。あなたは下がってなさい。さあ大地君、次は私よ。オイラが、オイラ相手が女だからって手は抜いたりしないぜ。全力でお前を倒してる。で、キッズトランザ、うわ可愛いな、いいね、ちゃんと作ってるのすげえいいわ。なんかこのためだけになんか作る。うわ相手下手っぴ、相手ミスってるから絶対勝てるやろうな。シュートミスってるときは、あ、負ける？負けるわけないよね。うん、びっくりした。相手がシュートミスったときは必殺は使わないと。もう絶対勝てるからな。で、何もせんときは必殺を使って一発オーライと、一発オーライしてくれよ。一発、はい、オーライト、はいはい、へへん、あー、なんてこと、仕方ないわ。あとは任せます。岡田さん、私は特にお話しすることはありません。行きます。よーし、来るなら来い。よーし、勝って来い。で、相手は、うわー、ナイトドラシエル。もういろんなのおるな。いろいろの敵がおるならさ、こっち使えるようにしてくれたらさ、すごい楽しかったのよ。なんか成長によって成長の仕方によってね、変わるとかね。で、リセットもできてみたいな、そういうのがあったら結構楽しかったんだけどな。なんかね、アームドドラグーンしか使えないんだよ。せっかくいっぱいドット絵作ってくれたのに。でもそういう設定って難しいんだろうな。あのゲーム事情、ゲーム内容事情で作る側は全然知らんけど、全然知らんけど。よっしゃ、やばり余裕だな。どんな問題、やはり私には無理だったようですね。無理なんてことはないやい。練習すれば必ず強くなるって。テルイさん、あとはよろしくお願いします。フヒー、まだ3人か。私がやるとバグがいっぱいできますよ。バグ？何それ、食い物か。あまり気にしないで。うー、わかった、気にしない。それより勝負だ。で、こいつは、おお、ナイトドラグン。お、ドットやマジでちゃんと、マジすげえな、よう作ってるわ。どうせ必殺で終わるんだけど、あー、ヘナチョコショップ、ヘナチョコショットの時は、うわ、ヘナチョコショットは負けないだろう、多分。うえい、しゃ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 。お、びっくりした。ヘナチョコショットは負けないよ。あと必殺で。もう一回ヘナチョコ、よし。まあ、必殺で終わりで、まあ、必殺使えば大体勝てるんだけどな。はい、どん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 。はい、どん、はい、おり。マジ余裕じゃん。へへん、どうだい、オイラの勝ちだ。悔しい。モブがすげえ出てくるな。次は僕ですか。じゃあ行きますよ。会話がなくなってきたの。ロックドランザー。お、すげえな。一回ここでセーブして。よっしゃい。で、相手は何もせんもんね。よし。じゃあ必殺使って。もう必殺使うゲーム。あと15回これをずっと繰り返せばいいんか。15回ってか30回か。2回シュートするから全オール勝ちみたいな。あ、もう終わりでしょ。なんかこれのなんかゲームボーイアドバンスがなんか面白そうな感じだったんだよな。攻略調べたらもうそればっかり出てきたもんね。う、違うんですよ、このパーツ弱すぎるから。絶対そうだよ、なんでだよ、チクショウ。ベイのせいにするなんて男らしくねえぞ。もっと練習してから文句言えよな。はいはいはい、もう次行きます。準備はいい？おうさ、おめえら強いから、おいらワクワクしてきたぜ。まだ半分も来てないわ。私より後の人たちはもっともっと強いわよ。よし、どんどん来い。で、これが、ロックドラグ、ドラ、ドラ、ドラシエル。さあ、行くぞ。ガンガン行きましょうか。うわー、相手ミスってる。ということは、必殺は使わないと。
うん、絶対勝つから。えいえい、あ、いいね。しかし最近加藤純一が弾丸論破しだして、弾丸論破めっちゃ面白いじゃん、俺もなんかそういう系の実況しようかなとかちょっと最近思いつつある。やっぱりこうなるのね。あとは任せるわ、テルアキくん。うわ、もう僕のところまで勝ち上がってきたんですか。すごいじゃないですか。僕じゃあ無理かも。いや、できる、やれます。よーし、やるぞ。へへん、オイラだって負けないぞ、勝負だ。デスドランドライガーすげえな。まあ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 、もう俺にかかれば、もう必殺技の俺にかかれば。よーし、さっき必殺使わず普通で勝ったけどね。なんか相手のレベルとか関係なく普通に弱いんかな。レベルだけ、能力雑魚みたいな。もう別にそれでもいいけど、必殺で勝っちゃうよ。もう喋ることなくなってきたよ、もう。ただ見るだけの動画。よーし、こっちもレベルガンガン上がっていくんだよな。うわ、マジっすか。なんかかなり強いんですけど。ちょ、ごめん小西くん、あとは君に任せた。モブ DJ のセリフは僕が、いや、何でもないっす。キュウリ食べる？んー、まあ欲しいけど、今はそれよりベイバトルかな。これがデスドラシエル。もう子供の時はさ、相手のなんか、なんかデザインとか見てもはーっとか感じなんやろうけど、もう大人になってこうやって見るとうわすげえなーって思うもんね。こんなゴミみたいな、ゴミみたいなゲームっつっても、まあ当時は5000円ぐらいしたから、ゴミとか言っちゃいけんのだけど、いや5000円で買ってなんかレベル上げしてこんなゲームやって嫌やな。なんか100円とか200円だからまあ今できるけど、こいや昔の時代はすげえわ。こんなに5000円ちょっと出したくないわ。へへん、オイラの勝ちだ。ついでにキュウリもいただき。ボリボリボリ。安秋。おい山猿、俺は早く帰りたんだ。とっとくやるぞ。うわうわうわ、何わけわからんことを言ってるんだ。山猿って言うなって言ったんだ。お前ギタギタにしてやる。ギタギタのスパークドランザー。もう全部ドランザーとかなんよね。よし、トゥー。し、相手は、よし、じゃあ必殺を打って、あー、レトロフリックスでゲームボーイアドバンスやりたいけどね、やっぱ音がね、どうしてもね、ゲームボーイアドバンスはね、やっぱ容量が大きいのかな、音がグイーンって、おお、危ない危ない、音がグイーンってなっちゃうからな、あんまりゲームボーイアドバンスはレトロフリックスでやらんよ、やらん方がいいというね。はい、勝ち。どうだ、参ったか。今度は山猿って言ったら許されんからな。ちくしょう、また今日も帰れねえのか。あ、勝ったら帰れるんだ。すまん、真鍋、あとは頼む。俺だってもう1週間は帰ってないよ。あー、ごめん、こっちの話。俺を倒すと密かに半分クリアだから。っていうか、ここ作ってるの俺だし。あー、意外がまたこっちの話。なんだ、なんかお前よくわかんねえよ。なんかカイジのさ、なんかやってんのか。うお、スパークドラシエル、かっこいい、いいね。こいつらもしかして勝たんとなんかやばいんかな。うわ、なんか闇のなんちゃらかんちゃらの闇の工場、勝たないと給料もらえない、帰れない、飯抜き、もうお前らは全部必殺で死んじゃうけど、てかこれで半分か、きついな。はい、もう全部必殺で終わっちゃうんだよな。レベルガンガン上がっていくな。もうレベルは81だぜ。負けな、なんか負けてるし、気合と根性が足りなかったのかな。まあいいや、そういうことだから。え、何が、いや、ちょっと待って、さっぱりわかんないんだけど。よーし、次はお前だな、ゴーシュー。あー、アイスドラグン。わかんないのに戦ってるな、こいつ。さあ、いけ。ドラグーン、
必殺技だ、必殺技でお前は世界を制するんだ、トントン。負ける気せんだけど、もうセーブ一回も負けてないな、一回もロードしてないわ、絶対負けない。必殺出したら勝つんじゃね。必殺技出したら勝つゲームなのかな、これ。あ、お、初めて倒された。あ、初めて負けた。ちょっとセーブしとくか。負けたね。初めて負けたね。びっくりした。負けちゃってるやん。あ、ヘッポコ。そこでヘッポコはダメよ。はい、トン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 。はい、終わり。いいね。一応こうセーブしとくか。え、負けたのびっくりしたな。急に負けたもんな。あれ？なんかあっさり負けたな。なんかかなり悔しいんだけど、なんで？悔しいって思うのは強いブレーダーの証らしいぜ。なんか前に大辞典のじいちゃんがそんなことを言ってた気がする。じゃあまたどっかでバトルが挑むかもしれないけど、その時はよろしくってとこで。おお、いつでも相手になるぜ。お、いいね、モブの女の子。ねえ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 、大地くん、ちょっといい？あの、次私なんですけど。火曜と金曜はゴミの日だからゴミ捨てといてね。ほへ？いや、ほへなるわ。え、なんか寝てる人がいるんですけど、構わず始めちゃうわよ。寝てる人がいる。アイスドランザー。おー、負けたらセーブでいいか。負けたらセーブしよう。お、なんか紫じゃん。まあお前なんてボコボコにしてやるけどな、どすこい。負けたらセーブ。3回できるのがいいよね。いい設定だ。まあ、関係なく、もうぐるんぐるんしようが何しようが、これで、お、決まられた。負けるか？あー、ちょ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 い。で、負けたらセーブ。負けちゃったよ。やっぱ必殺で決まらんと、きついものがあるな。必殺！決まれ！よしー。いや、しかし、この連続19人抜き、19、17人抜きは分からんけど、長いな。え、嘘、なんで？ちょっと、あんた、なんかしたでしょ？何もしないよ。俺らの実力だよ。もういいわ。ちょっと、ムタくん、あとはお願いしていい？この、なんだ、ゲームボーイのあの、漢字使わないのいいよね。はい、分かりました。それでは大地くん、ちょっと聞きたいことがあるんですけど、おう、なんだい？そのブレードベースのことなんですけど、どこで手に入れたか分かりますか？覚えてねえな、忘れた。そうですか。もういいや、バトル始めようぜ。なんだよこの会話。メタルドランザー、今の会話いる。めっちゃいる。もう無駄な会話、本当に無駄な会話、意味なかったな。なんだ今の会話。もう適当に作ってんじゃん。まあ真ん中ら辺やし、適当でいっか、みたいな感じなんかな。ちゃんと、相手のドット絵はしっかり作ってるのに。はいはい、ヘッポコ。相手のヘッポコの時はもう余裕よ。ヘッポコの時はもう一瞬で勝利でいいと思うけど。で、31すごいね。あれ、負けた。すいません。浅井さん、あとお願いしていいですか？何を？次はお前か。ていうか俺、入れてなくていいって言ったのに、なんか入ってるし。何わけわかんねえこと言ってんだ、行くぞ。ゴーシュート！マスターになったね。ドライガー。ああ。すげえ作ってるやん。そのドット絵、なんか他のところのゲームとかに回したらさ、いいのに、せっかく作ったんだからもったいない気がするけど。あれだぜ、他のゲームなんて、なんかデザイン、なんだろ、10種類ぐらい作って、あとなんか色変えたりして使い回すんだぜ。風雷の試練とかもそうだけど。めっちゃ使い回し多いのに。はよりー、はよりー。うわ、なんか負けてるし。すまん、カモさん、カモちゃん、
あとは任せた。もうお前めっちゃ出てくるな。ちょっと待ってよ、浅井くん。なんかさ、アメリカのさ、モブキャラクターも出してあげたら。めっちゃ作ったのにもったいない。私もやるの？次はおめえか？なんかやる気なさそうだけど。まあやるけど。だったら行くぜ。こいつがマスター？違う、マスターじゃない、ガルクス。あー、レベル84。もう俺は82になってるし、もう全然、もうどうせあれだろ、必殺使って、必殺使って終わりだろ。はん、よし、半分ってことはもう10人以上いったら、もう今12、3人ぐらいか。ああ、相手あんまりヘッポコシュートせんな。まあ、これで終わりと。耐えてきたね。もう耐えたら、あ、耐えても勝った。やった。なかなか珍しいんだよな。嘘、どうしよう。ごめん、野沢くん、あと任してもいい？お前さっき出たやん。アサイドン助けて。っていないし。わかりましたよ、やりますよ、やります。お前もなんかやる気なさそうだな。だって何もいいことないのに。なんというか、なんというか、ミッチー、なんだよ、な、何こいつら。トラ、お前使うのはかっこいいな。ミッチーとか言われには使うのかっこいいやん、めっちゃかっこいいやん。もうあの俺もう、あの、何が唯一楽しみかでも、ドット絵以外全然楽しみない。もう会話適当だしさ、出てくるキャラクターなんか使い回しのモブだしさ、ドット絵だけが今の俺の楽しみだな。最後の最後、ドイツがどんなかっこいいのが出てくるんだろう。こう資料パーって見て、あー、じゃあこれ最後にしよっかみたいな、これめっちゃかっこいいじゃんみたいな、じゃあこれマスタードランザーにしよっかみたいな、そんな感じで多分決めてんだろうな。なんだよ野沢、こんなやつ負けてんじゃねえよ。こんなやつだと、俺が、ちょっと俺が手本見せてやるから、あとは負けた連中、お前らもよく見とけ。トップブレーダーのバトルをよ。大地、行くぜ。お前絶対任してやる。これがシーボ、微妙、ホエールアタックとか書いてたな。微妙なデザイン、急な微妙。クジラってあんまりかっこよくないよね。まあどうせ、まあ、そのクジラも私の必殺技で終わりです。はい、トントン、よっしゃー。なんだこのゲーム。いや、ほんとなんだこのゲームやな。はい、もう必殺技は、もう必殺ゲーム名前変えようか。必殺ゲームしようぜ。はい。レベル4、経験値45。はい、いいね。嘘、マジ、マジで、お前強いじゃんか。へへん。お前ならひょっとして全員倒せるかもしんねえな。あと二人だぜ。あ、あと二人？お、いいね。根性見せろよ、おい。おう、任せてんだ。庄司。君も結構強いと見た。なるほど。わしの目がねも光るっちゅうもんよ。むふ。む、な、なにこいつ。よーし、始めるぞ。よーし、負けないぞ。で、これが、トライ、なんか、だんだんと、ダサくなってきたな。なんか最初の方もかっこよかった気がするけど。後半二人、めちゃくちゃ、ダサい。なんか虫、あ、出た、ヘッポコシュート。ヘッポコシュート絶対勝つからな。ヘッポコシュートで負けたとかもう、引退です。もうベイブレーダー引退。あ、またヘッポコ。マジか。やる気ねえじゃん。やる気なさすぎ。なんこのクジラ。ゴミじゃん。はい、終わり。そして、俺何にもしてないけど、経験値45もらったわ。経験できてんのか。ふわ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 、ギャンギホン。負けてもらった。すまん、タクヤ。いや、お前最後だろ。お前最後だ、モブやん。いや、いいよ、正直。気にするな。いや、モブ。さて、大地くん。いよいよ、僕が最後になるわけだ。心の準備はできてるかい？おうさ、いつでも来ってこい。念のために言っていくけど、手加減する気は全然ないから。
なんかめっちゃかっこいい、めっちゃかっこいい、なんかめっちゃかっこいい青龍、青龍というか青獣で、俺だって全力だい、行くぞ、ゴーシュー、なんかかっこいいやつダメアームドドラシエ、なあダサい、なんでさ、なんだろう、最終的にメタル化するんだろうな。なんかデジモンもそうだけど、やっぱメタル化するんだよな。メタルさ、メタル化せん方がかっこいいんだけどな。メタルとそのドラゴンがまあちょうどいい感じにしてほしいんだけど、ほとんどメタルになるじゃん。あれがダメなんだよな。はい、トントンと。弱えな。お前らみんな弱えな。お前ら雑魚やんか。なんか必殺で終わりやん。ヘッポコショットそんなやんし。必殺で終わりよ。もう雑魚。お前ら雑魚。これで終わったらマジでお前ゴミだからな。終わったし。終わったし。ゴミ。結局一回もロードせずに終わったな。うお、マジかよ。勝ち上がった。え、嘘。ちょっと、マジですごすぎ。レトロフリークス意味なかったな。せっかくレトロフリークスでロード&セーブでアーダコーダやったのに、一回もロードせずに勝っちゃったよ。見事だ、大地くん。19人連続バトル、無事クリアだ。へへん、どんなもんだい。約束通りマスターベースを君に送ろう。マスターベースを手に入れた。これさえあれば、君の友達との対戦でもまず負けることはないだろう。まさかマジで両方クリアできるとはね、シャレのつもりで作ったのに。このおまけコーナーメキメキカップ制作を手伝ってくれた人の紹介をしていい？いいよ。マジで？ちょっと長いけど平気？全然平気。本当？じゃあこれあげる。お？マスターシューター。おお。これで友達とのな、このイベントのことを何も知らせない ボス鈴木拓也。笑いながら OK 出した後、とても不安になった後、鈴木昌司。あー、これなんか、あれなんかな、スタッフが勝手に作ったんかな。やる気がなくなる情報をくれた人、下島ノエル。うわ、すげえ、でもちゃんと作ってる。仕事が大変で怖がられかけてる人、野沢隆。すげえ、すげえ作ってるやん。人ごとと思って作っちゃえと思った人、ミカもユキ。すげえ、すげえ。え、作るのと言った人、浅井大輔。で、ドット絵すげえじゃん。結構頑張ってる。一番怒られた人、ムタヒジリ。あ、これは使いましたもん。黙々と作業する人、松川智明。あ、これも使いましたもん。うおー、これちゃんと作ってる。しきりに帰りたがってる人、風間康明。ブロッコリーの人、頑張ってるな。頑張ってたんだな。おお、すげえ。少量長、星木正幸。いいね。こういうね、こういうの作れるな。もっと作ってほしいけどね。こういうドット絵好き。お酒を飲むと大変なことになる人、下持ち腹てるわけ。うん。これはちょっと微妙だけどね。これちょっとあれ。スーパーデッカーてるいはずき。いいね。いいですね。いいドット絵だ。何も知らない人たち。何も知らない人たち。ああ、まあこのこいつらね。3日間泣きながらこのイベントを作った人、真鍋淳。いいねー、いいやん、あ、いいやん、もうなんかいいわ、なんかすげえいい、このドット絵超いい。ここまで遊んでくれてありがとう、制作者魅了に尽きるよ。って意味が分からなかったらパパかママに聞いてね。このめちゃくちゃ強いデータで喧嘩にならないようにみんなで仲良く遊んでね。それじゃあまたどこかで。おお、え、よかったよかったよかった、最後のよかった、最後のエンディング超よかった、めちゃくちゃよかったじゃん。なんだよ、
最後ちょっと感動したわ。これ5000円でもし買ったりしたらとかなるかもしれんけど、これ100円ぐらいで買って、あーまあ100円でまあこんなもんかと思ったけど、うわでもすげえよかったよ。うん、これ100円じゃない、500円、1000円は出せる今の時代なら。いや楽しかったー、もう最後のめっちゃ良かったじゃん。なんだよ、なんか途中まではなんか19年連続バトル超めんどくせえじゃんと思ったけど、超面白い、結構面白いじゃん。結構面白かったじゃん。いやーちょっと昔のゲームをやろうかなーって手をつけたら、まあ結構すごい、まあ結構すごいゲームだったっていうのをね、ちょっとね、できたからいいかな。うん。すぐ5時間ぐらいで終わるかなと思ったけど。あ、そこのトーナメントの、トロフィーはないんだ。なんか、意味ありげだよな。真ん中絶対ありそうだよ。あれかな、もしかしたら時間足りんやったかもしれんな、これな。もう最後時間足りんで、あーもうやばいっつってから、じゃ最後のおまけだけ作って、もう出しちゃえ、みたいな。もう売っちゃえ。アースシュート。あー。いや楽しかった。次回ドラゴンボールもしくは仮面ライダー。いやもう本当ね、もうドラゴンのベイブレード良かったわ。最後だけ。最後だけ。